どうも、これまでに1000冊以上の本を裁断スキャンして自炊してきた牛牛と言います。今回はそんな私が一番おすすめする自炊裁断機ゼロデックス 200DX で実際に本を裁断する方法を紹介します。ちなみに映っているのはブラックですけれども、ホワイトのものもあります。これは現在、刃が収納されている状態で、このように立てて収納することも可能です。裏面にはカットするために使う受け木が収納されています。またカットラインを示すランプのための電池もこちら側にセットします。裁断機を使用したいときは、このようにハンドルを下げながらロックを外してレバーを上げます。使うときには気合い受け木を入れるのを忘れないようにしましょう。裁断の際にはスイッチで点灯する赤いカットラインが重要になります。この赤い線に沿って本や紙が裁断されるので、うまく調整しましょう。裁断機の刃はカバーで守られており、刃とカバーは常に一緒に動く構造になっています。中国製の安い裁断機などに比べるとかなり安全性は高いと思います。裁断するときはハンドルに両手でしっかりと体重をかけ、手応えを感じたら元に戻します。赤い線の通りにきれいに裁断されているのがわかるでしょうか。はい、今回はこちらの漫画を裁断していきたいと思います。まずは分離した表紙からカットしていきます。まずはこちらのボタンを押して赤いカットラインを表示させます。そして表紙をセットしてロックを外してここでキープしておきます。で、このカットラインをカットしたい部分に押さえつつレバーを下ろしていく。あとは軽く体重をかけるだけです。この通り綺麗にカットできました。次に本体の方を裁断していきます。手前のガイドに本を当てて、そのガイドを押し出していきます。そしてカットラインがだいたい端から3ミリぐらいですかね、になるように調整します。カットする人からのカットラインの見え方はこんな感じです。だいたい端から 2,3 ミリに来ているのがわかるでしょうか。ロックを外しながらハンドルを下ろしていく。こう体重をかけないと切れません。バチンという音がしたら切れた合図です。この通り綺麗に切れているのがわかります。このダーレの裁断機の特徴として、上から圧力をかける関係上、少しカットが斜めになってしまうという特徴があります。まあ、読む分には支障ないんですけども、見開きのページなどが若干書けやすくなるとは言えるかもしれません。このダーレの裁断機は結構大きいですし、値段もそこそこするんですけども、ほとんどの本を一発で裁断できるという点で、個人的には現時点で一番おすすめの裁断機になります。ぜひ使ってみてください。概要欄には今回レビューした自炊裁断機の販売サイトへのリンクや、裁断した本をスキャンする方法についても載せているので、こちらもチェックしてみてください。この動画が参考になったよという方はチャンネル登録・高評価よろしくお願いします。